来たぜ。ここがロック島か。アルロンド、ありがとさん。ついに一世一代の大取引だ。待ってろよ、おやっさん。800億の土産を持ってきたぜ。素晴らしい。量産体制は万全だ。蒸気機関は機械ばかりではなく歴史をも動かす。そしてそれを持つべきは私だ。だから君に渡すわけにはいかない、パルテツ。私のものだ。世界中のすべてが、うん、さて時間だな。あのロックが改まって一体何の発表だ。島まで所有してるのにこれ以上儲けようってのか。ま、ともかく注目だ。いいねいいね、盛り上がってきてるじゃねえか。会見場はこっから入ればいいんだな。取材許可証を見せて。ん？取材許可証？持ってないのか。ダメダメ、出直してきてね。あ、ちょっ、参ったな、大盛況じゃねえか。おやおや、パルテティオさん、よかった、無事に来られたんですね。オリ、いいとこにいたぜ。お、何です？いいネタでもありましたか？いや、ネタもねえし、取材許可証もねえんだ。あ、許可証ですか。実は私も許可証をもらえてなくて。そうなのか。でも心配ご無用です。私知ってます、会見場につながる裏道を。本当か、オリ。これでも記者ですから。
こっちですよ。会見場はこの先です。ここがおやすさんの本拠地か。おい、何をしている。やべ、見つかった。パルテティオさん、ここは任せて。オリ、何する気だ。パルテティオさん、出会えてよかったです。たくさんの人を見ましたが、あなたみたいな人は初めてでした。もっと取材したかった。あなたが世界を幸せにする姿を。でもここまでのようです。さあ、行ってください。みんなの幸せのために。オリ。行って、パルテティオさん。振り返らないで。すまねえ。ちょっと、君。あいたたたたたたた。あいたたたたたた。急にお腹が。おい、しっかりしろ。ごめんなさい、警備員さん。明日の一面はロック氏の大発表。運も味方につけるになっちゃいそうです。あいたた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 た。そいつは大変だ。みんなで運ぶぞ。
ロックさん、ロックさん。蒸気機関について重大な発表があると。どのような発表でしょうか。世界中が注目しています。皆様どうかご静粛に。聞き逃しては大損となりますぞ。これから発表するのは世界を一変させるビジネスだ。ごめんね。
どうしようかしら。傷を癒したまつ。悪いな。かかって。やってやるぜ。かけるぜ。ありがたい。ここから。まだまだ。無茶しちゃダメよ。こっからだ。追いかけるぜ。行くぞ。さあ行っといで。オッケー。さっきえいっ、これ。ここからだ。ふっ、来た来た。はっ、ガオー。へへ。こちらの番だな。やってやるぜ。追いかけるぜ。はい、さあ行こっそい。飯にしよう。飯。どうして救いの手。斧に救わよ。私のガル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 。行くぞ。よっしゃ。お疲れさん。行くぞ。戻れだ。
けるぜ。なんですか？どう？私の獲物だ。いっといで。こちらの番だな。いや。さあ、行こう。はっ。行くぞ。行くぜ。おら。かけるぜ。しっかりしないと。はい。えい。ちょっと待って。ガオアイテムいざ。オノイス、ごめんなさい。いいぞ。
ここからだ。ごめん。いいぞ。やってやるぜ。かけるぜ。おらおら。おとといつね。さて、はい、いいぞ、キャスティ。さあ、来た。行くぜ。こちらの場。富国の誇りとともに。さて、皆様にも苦労話が終わりのはずだ。新聞が生まれた頃はまだ手書きで作られていた。一枚一枚苦労を重ねたはずだ。猫の手間を借りたくなるほど。それが今はどうだろう。記事をたった一枚書けば、印刷機が馬車馬のように働き、いくらでも吸ってくれる。皆様はコーヒーでもすすり、それを眺めていればいいわけだ。なぜそんなことが可能になったか。蒸気機関という新たな動力のおかげだ。ありとあらゆる産業が蒸気機関によって刷新された。まさに歴史は前進したのだ。しかし歴史はまだまだ進歩を続ける。この改良型蒸気機関によって改良型蒸気機関はこれまでと製法を一新した。それにより蒸気機関の大量生産が可能となったのだ。皆様、ここに発表しよう。我が社はこの改良型蒸気機関を世界中の国家や富裕層へ向け独占的な販売を開始する。蒸気機関によって産業は変わった。多くの富を生み出した。お気づきなされよ。より多くの蒸気機関を持つことはより多くの富を得るに等しいと。世界中の文明は大きく躍進するだろう。このロックカンパニーによって。ちょっと待った。
ルテチオ。ここで何をしている？顔をわきまえるのだな。忘れたとは言わせねえぜ、おやさん。買い取りに来たんだよ、あんたの蒸気機関をな。蒸気機関を買い取る？だって、あの男は何者だ？おい、誰か知ってるか？パルテティオ・イエロー・ウィル。これから世の中を変える男だ。よく覚えときな。さ、おやっさん、契約書もちゃんとあるぜ。おお、金を都合したのか、パルテティ。ああ、言ったろ、必ず持ってくるってな。きっかり800億リーフ、大貴族アルロンドの小切手だ。あの大貴族アルロンドの？パルテティオさん、よく見せてください。わーったわーった、そんな押すんじゃねえよ。さあどうだ、おやさん、アルロンドの直筆入りだ。青いな、ファルテティオ。何？無造無造と星の数ほど取引した私から一つ教えてやろう。自分と現金以外は信じるな。そのサインとやらはどう証明する？証明できたとして、金をそのものがしかと出せる保証は？経験から言う、俺らは確約できない。故に私は現金以外で取引をしないと決めているのだ。へえ、そうきたかよ。出直すのだな、パルテティオ。もっとも、その時には君が買う権利もないだろうが。おやっさん、あんた初めから。そこまでだ、大富豪ロック殿。あの声は。やあ、ケーキはどうかね、パルテティオ。このアルロンド、世紀の商談を見届けに来たぞ。ちょいと手土産もある。アルロンド様、少々はしたないかな。許せ、医者よ。アルロンド。大貴族アルロンド、まさか本物か。何事ですかな、招いた覚えのない客だ。非礼を浴びましょう、ロック。だが何分多額の取引です。800億リーフ、実際にお持ちしたまでです。
なんと麻袋で800億。無論全額をこの麻袋には詰め込め、残りは私の船にある。重くて沈没しそうだったが、アルロンド、私もこの目で数多の人間を見てきた。だからこそ断言する。この男は800億に値すると。ロンドウェル家の名にかけ誓おう。このパルテキオに800億を託すと。あれ、ロンド様、少々目立ちすぎでは。許せ、ミシャ、この際だ。ありがとうさん。あり。なんとか警備を負けたな。どれどれ、パルテキオさんはうまくやれてるかな。あれはアルロンドさん。まさか800億をこの場に。バカな、ありえん。800億リーフ現金でだと。心外ですな、ロンドウェルの名をお疑いか。おいおい、とんでもないことになってきたな。ああ、この記事は売れるぜ。契約書がどうだろうが、こんだけ証人も揃ってる。もう逃げ場はないぜ。さあ取引と行こうか、おやさん。取引成立だな。あんたの蒸気機関、確かに買い取らせてもらった。バカな、バカだ、バカだ、バカだ、バカな。800億などはした金にしすぎん。この蒸気機関には世界を変える価値があるのだ。物資の大量生産、そしてそれを大量に輸送できる力、それが世界の商売に、歴史にどれだけの影響を及ぼすか。それだけじゃない。兵器への転用で弱者が強者になりうる。戦争の形が変わるのだぞ。向こうだ。この取引は無効とする。無効とはご自身で結ばれた契約では。ロックさん、無責任ではないですか。いや、会見は中止だ。話すことはもうない。説明してください、ロックさん。ロックさん、ロックさん。黙れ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 。
君の勝ちだ、パルテキオ。おやっさん、あれ、鍵がかかってやがる。ん？なんだこの音。おい、みんなこっから離れろ。ぶねえ。なんだありゃ。さあ注目したまえ、やかましやどもめ。これぞ我が社の誇る技術の粋、蒸気装甲車オブシディアンだ。多少予定が狂ったがデモンストレーションとしよう。あんたらここ危ねえ、早いとこ逃げろ。オリ何してる、あんたも早く行きな。でもこの先にとびっきりの特ダネだって命には変えられねえだろ。パルテティオさん、ありがとうございます。こっちこそ、いろいろありがとさ、うん、おやっさん、やっと二人で話せるな。私の目は確かだった。やはり君は一流の商人だ。ただ一点を除いてな。へえ、なんだいそいつは。価値あるものは皆で共有するべきではない。持つべきものが独占すべきなのだ。でこそ物の進化は発揮される。おやさん、俺はあんたを尊敬してる。こんなもんまで作っちまうのはおやさんだけだ。だがやっぱあんたの考えには賛同できねえ。蹴りをつけるか、おやっさん。契約書はきっちり守ってもらうぜ。証人らしくな。君の言う通り、蹴りをつけようじゃないか。さあ来なさい、パルテティオ。商売の何たるかを分からせてやろう。商談と行こうか。おや、いっといで。ごめんよ。かかってきな。チェストは行くわよ。
もう大丈夫。もう一丁。深く。これでどうだ。おいおい、私の番ね。傷を癒したまつ。ありがとう。こっからだ。もう大丈夫。働かねえとな。うえ。いっといで。さて。傷を癒したまつ。キャスティ。かかってきな。変が超いっといで。おや？
かかってきな。頼んだぜ。さあ行こう。行っといで。私の番ね。傷を癒やしたまつ。いざ。あっ。いや。こちらの番だな。よっしゃ。どうしようかしら。傷を癒したまつ。キャスティ。およ。どうされる。行くぞ。行くぜ。さあ行こう。ドカレレレレ。いただき。私の獲物だ。ドヤ。さてなりくりは得意なの。これでよし。ありがたい。いざ。大検証ブランドよ。よっしゃ。よっしゃ。頼んだぜ。すまん。さあ行こう。ヤオカラペコだ。どうしようかしら。傷を癒やしたまつ。私は自らの人生に一片の悔いもなかった。だが一つできてしまった。君だよ、パルテティオ。君という宿敵を潰しておくべきだったのだ。あの廃れた町にいた時にな。感謝してるぜ、おやさん。俺はあんたのおかげで、これ以上ねえ貧しさを味わった。でも、だからこそ気づけたんだ。価値あるものは、みんなで分け合うべきだってな。どれだけのことができるかわからねえ。だが、この手でできる限りは、みんなで幸せを分け合いてえ。それが俺の信じる商人なんだよ。青い、それが青いと言っているのだ、パルテティオ。理想など売り払え。歴史に学べ。いつの世も持つべきものだけが歴史を進めてきたのだ。
行くぞ。使わせて。今だ。立派ね、光くん。さあ、行こう。カラペコだ。いっといで。さて。傷を癒したまつ。ありがとうさん、キャスティ。よっしゃ。よっしゃ。ここからだ。殿のために。体験賞ブラッチ。私の番ね。もう大丈夫。やめんな。こちらの番だな。私の獲物だ。かかってきな。行くわよ。傷を癒したまつ。ありがとうさん。ここからだ。これでも。悪いな、光。あいよ、ありがたい。さあ、行こう。カラペコだ。ガルガル。私の番ね。突撃弾。いざ。
ままじゃ救いの手よ。傷を癒したまつ。キャスティ。行くぞ。サクの力は、サク。よっしゃ。お薬の時間ね。ありがとうさん、キャスティ。どかれれれれ。今だ。いざ。氷を切り裂く。行くぜ。さあ、行こう。よいしょ。このままじゃ傷を癒したまつ。悪いな。かかってきな。どうしようかしら。突撃弾。私の獲物だ。どかれれれ。こっからだ。こちらの番だな。立派ね、光くん。突撃弾。行くぞ。もののために体験証ブラッド。世辞はいい。剣が錆びる。終わりだ、おやさん。私が欲しいものを逃すとは初めてだ。始まりは一つの懐中時計だった。店先で輝く時計が私はどうしても欲しかった。靴磨きをし、黒い油にまみれ、金を貯めてようやく手にした。だ
だが満足しなかった。次のものが欲しくなったのだ。私はまた働き手に入れた。それを繰り返し、いつからか欲しいもののためには手段を選ばなくなっていた。そして気づくと、己と金しか信じられなくなっていたのだ。おやさん、そこまでしてあんたは何が欲しかったんだ。さて、何だろうな。もう過去のことだ。私の時代は終わった。これからは君の時代だ。価値あるものを皆で分け合い、町人たちを導いてやってくれ。もうすぐ崩れる。私は残ってこいつの最後を見届けるとしよう。さらばだ、パルテティは。そうかい。おやっさん、あんた勘違いしてるぜ。何？おやっさんは俺がみんなを導くなんて言ってるけど、そんなんじゃねえよ。あいつらみんな自分の足で歩いてるけど、そんな奴らでもつまずいたり間違ったりすることもある。だから俺はそいつらが立ち上がる手助けをするのさ。さて、俺はそろそろ行くわ。ところでおやさん、こいつを見てピンときたんだ。休んだ後もう一仕事しねえか。やれやれ、変わらんな、パルテティオ。君はどこまでも商人だ。アップ、大方の測量は終えたぞ。おお、ご苦労さん。なあ、ここを通すのはどうだ。谷を通すとなると、上がり道だし、助行が必要になる。法律を考えるなら、まっすぐ市街地を通すべきだろう。おいおい、市街地だ？住人になんて勇気だよ。落ち着いてもらえばいい。私が出資した800億もある。金じゃ買えねえぞ。自分の家だ、思い入れがある。では君の仕事だ。人の心を動かすのは得意だろう。ここに線路が通れば地価は上がり、町は潤う。将来を見据えれば
誰もが得をするはずだ。誰もが得をか。覚えてるか、16年前ここに立った時のこと。銀行山に胸を躍らせ、お互いシャニムに働いたよな。久しく忘れていた。自ら現場に立ち汗を流す、それも価値なのだと。今はただこの新たな計画に胸を躍らせている。時代は変わるな、ロックよ。ロック社長、間違えるな、サースティ。今は相談役だ。これは失礼を。ま、仲良くやろう。今は同じ社の社員同士だ。先代、2代目からお手紙です。悪いが当分帰らねえ。物も人ももっと集めてこなくちゃな。なんせ今度の仕事はバカでけえからよ。何やろ、手紙よこすなら指示の一つでも書けってんだ。まあいいじゃないか、我々への信頼の証だよ。今もどこぞで商談をしているのだろう。我がパルテ&ロックカンパニーの社長は。パルテ&ロックカンパニーの新社長パルテティオは、蒸気機関による税徴収を撤廃、代わりに貧困層の積極的な雇用を打ち出した。かつての大富豪ロック・ブリリアントが独占したあらゆるものは世界中に分配されるだろう。号外、号外ですよ。今日は残業かな。アニ様、見てくれていますか。彼に出会い銀コインを渡された時、彼の思い描く未来はにわかには信じられなかった。だが彼は今それを実現しようとしている。産業革命が始まろうとしているのだ。よう、久しぶりだな、坊主。長い旅してきてな、靴がもうボロボロだ。久しぶりに一丁頼むか。うん、任せてよ。落ちてた新聞を読んだよ。兄ちゃんが世界を貧しさから救うんだって。
坊主、これから世の中は変わるぜ。蒸気機関車ができるからな。蒸気機関車？こんなでっけえ鉄の塊が大陸中を走り回るんだ。そいつに乗れば遠くの国へもひとっ飛びさ。物流や交流が盛んになって各地が一つに結ばれる。言ってたよな、世界中を見て回りたいって。どうだ坊主、俺と仕事してみねえか。うん、やるやるよ兄ちゃん。そうこなくっちゃな。